と柔道選手で、もう引退して7年ですね。はい。現役の頃は2012年のロンドンオリンピックに出て、銅メダルを取って、その後、一回、まあ、サラリーマンとかビジネスの経験を経て、おととしですね。はい。独立して、今は、まあ、転職の支援だったり、コンサルティングの仕事をしてます。私自身、柔道から離れても何か柔道に新しい可能性を見出したいだとか、新しい、まあ、価値ですね、価値をつけたいというところから谷江さんと出会えることになったのがきっかけです。いい意味で柔道着に見えない、柔道着って基本的には白色と青色だけなんですけど、染める色が変わるだけでかなり見え方が違うなと思ったのと、これをこう、まあ、柔道界の人だったり街で歩いてる人たちに、まあ、つけてもらう、使ってもらうことを想像したら、もうすごくどんどん先に進めていきたいっていう気持ちになりました。こっちが M サイズとか小さい方なんですけど、こんな感じでパソコンを入れてもかなり余裕がある、こう肩にかけたり、まあ担いだ時も形がそんな崩れないんで、すごく、まあ、街でも使いやすいものだなというふうに思います。黒色と茶色の、まあ、2パターンで、まあ、考え方のスタートは男性も女性にも使ってもらいやすいようにとした時に、このハンドルと、差し込みの生地の、まあ、サンプルを見せていただいて、まあ、これが相性いいかなというようなところで、はい、茶色にしました。柔道着自体の色のコントラストが青色の柔道着、あるいは白の柔道着で、で、帯が黒色で差し色が入るんですけど、逆にこういった同系色で合わせると、あ、帯ってこんな形にも見え方、こんな見え方もするんだっていう、こう気づきもあるかなと思ってですね。はい。あえてこういった同系色だなと思いました。中に折り込んで、まさに 2way っていう言葉の通り、小さい形で使えるんですけど、パンパンに入れてもいいし、大きくすると確かにこう街で使うには大きすぎるかもしれないですけど、例えばキャンプだったり、あとお子さんの着替えだったりも含めると、まあ全てこのバッグ一つで収まる。生地が柔らかいんですけど、すごい丈夫なので、担いでてもちゃんと背中にフィットしやすいので、疲れないなという印象、疲れづらいなという印象を受けました。例えばお酒とかジュースとかを大量買いするときに、結構こうビールのカバンで破れちゃったりだとか、ちょっと持ちづらいだとかってあるんですけど、この場合は逆にパンパンに詰めて2人で持ったりすることもできるので、はい、そういったシーンでは使いやすいかなと思います。はい、私もこの柔道着っぽい白だと結構すぐに柔道を連想するんですけど、でも意外と白欲しいだとか、別に全然柔道のイメージと紐つかないっていうこともあったりするんで、ちょっとこれ楽しみですね。はい。実際に刺し氷っていう生地自体も丈夫で、すごく伝統のある使いやすい生地なので、ぜひ実際に使ってみていただいてですね、感想をいただいて、でどうにか成功させてですね、また次の企画にバトンパスをしていきたいなと思ってますので、よろしくお願いします。